っていう大太鼓の方は必ず2人1組で、叩くことになってますので、結局2人で、弟子入りして2人で同時に叩くそういうふうなことをしてます。それで、フォークフィンガーの方はですね、自分がトゥンバで、フーリーフォークフィンガーのサインドホールが、トゥンバを弾いて歌って、そのバックで、ドラッグが使われるんですけれども、そのドラッグを、サインドホールの、息子さんからかみさんの方が、習っていまして、この弦楽器と太鼓と合わせて、一緒にそのサインドホールの家ではレッスンを受けているような形になるんですけれども、こちらのドラッグの方は特にそのパキスタンの女性なんかはその結婚式の時なんかによくそれぐらいがこう回して叩いたりとかお祝いでもよく使える楽器なので、すごくポピュラーな楽器だとは思うんですけれども、どんな音がですか？女サイドと男サイドがあるんですね。高い方が女性。トゥンバの方はですね、弦が全部3つあります。で、1と一番上の3は、同じ音です。で、チューニングはそれぞれのフォークフィンガーが歌う曲によってチューニングを少しずつ変えるんですけれども、サインドホールの歌のやつも、実はもっともっと気楽な舞台を頭の中で想像する。いや、気楽っていうか、こういうもっと地べたで、自分たちで布を引いてるぐらいのつもりだったんですけども、こういうふうに、そういう台になってるということで、こういう舞台でやっていいのかぐらいな、ちょっと気持ちもありますけれども、ちょっと、やってみたいです。で、初めにですね、簡単にその、トゥンバと、ルーキー、ドラスの音の合わせが簡単にあった後、よく結婚式とか、あるいはシャーバットカランダルの、ウルフで、女の人や子供たち、男たちみんなで、歌う歌を、彼女がルーキーで、太鼓で歌います。で、どうしても弟子入りすると、普段は男側と女側に分かれることも多くてですね、自分らは男どもと一緒にいろんなとこを回ったりとかしてるんですけれども、彼女の方は意外に女部屋の方でいろいろと、歌ったり踊ったり、しているようで、その時にやはり太鼓を叩きながら歌うというようなことを女部屋で教わったようで、それをちょっとその次にやりまして、でその後、さっきちょっと見てもらいましたババシャイルカレで流れている、道具のビートですね、ジャマールビートという太鼓が始まってもすぐに踊り出すではなくてですね、実際そのジャマールビートっていうビートが流れた後でみんなが踊り出すようになるので、そのドラッグを歌いながらの歌の後にですね、その、ダマールビートというのをちょっとやってみます。で、その後ですね、一番最後に、サインドホールの歌をちょっと